どうも皆さん、こんにちは、日野です。はい、ということで、アース MC の鬼山の現在の状況なんですけど、まあ、少しね、面白いことが起きました。で、どういうことかというと、こちら、鬼屋島、そしてここがアンチや鬼山なんですよ。で、鬼屋さんが、ここの島を買い占めろと言ったことで、彼らアンチ鬼山が鬼山本土に進行できなくなった、まあ、しづらくなったということがね、起きました。で、鬼屋さんはね、こっからこう無限列車引いてこうぜ、みたいな話をしてたんですけども、昨日僕が、鬼山から独立したネオ鬼山というものをね、動画内で触れたんですけども、まあ、それね、消滅してるんですよ、すでに。しかしね、昨日のあの動画をね、撮ってる時に、本当にその、ちょうどその時に、ネオ鬼山、なんか新しくできてました。で、なんか、どういうことってことで、鬼山の上層部の方々に聞いてみたんですけど、まあ、違うと。で、どこにあるか、そのネオ鬼山。これなんですよね。ここに、ネオ鬼山ができてます。今鬼山がこっちに領土を伸ばして接触するような感じになってるんですけども、まあ、多分ねこのネオ鬼山がここにできたからここに伸ばすように領土を取ったっていう感じだと思うんですけど、今ねなんでアンチ鬼山の話をしたか、まあ、鋭い人ならわかると思います。とこちらネオ鬼山、このメイヤーのドゥークスって人、これは元アンチ鬼山にいた人が離れてこっちにねネオ鬼山を建設したんですよ、町を。アンチ鬼山、国じゃなくて町の状態なんですよ、まあ、なのでもしアンチ鬼山が国になった時、まあ、そしたらここにこの国に入る可能性がありますよね。今ただね離れてる関係ない町なのかなっていう、そのようにね思ってしまうんですけど、まあ、将来的にアンチ鬼山の一つの町になりかねない存在なんですよ。この市長が元アンチ鬼山の人なんでね。これがどういうことかわかりますか、皆さん。終わりってことだよ。ここにねアンチ鬼山ができてしまった場合、鬼屋さんの買い占めたこれが意味をねほぼなさなくなってしまいますね。というかそもそも無限列車引いたら今度行けちゃうよっていう話ではあるんですけども、アンチ鬼山によるネオ鬼山が建てられてしまったら鬼山への進行、鬼北への進行がねすごいやりやすくなってしまいます。なのでこの場所、本土にアンチ鬼山が進出したのはちょっとまずいんじゃないかなと思います。しかも今回アンチ鬼山とかではなく、このネオ鬼山っていう過去に鬼山に実在した町の名前なので、その名前だけを知ってて今はもうないってことを知らない人はね、あ、ネオ鬼山ある、入りたいみたいな感じで思っちゃうかもしれないよね。皆さんくれぐれも気をつけてください。まあでも多分チャットとか見る感じ200ゴールド払えば入れてやるよみたいな感じなんで、まあ、他の人は入れない感じなのかな、友達だけ入れますみたいな、アンチ鬼山の人だけ入れますみたいな感じかもしれないですね。はい、そしてこのネオ鬼山なんですけど、実は我らが牧海総統バジルさんによると、これねここに建てるのルール違反だということらしいです。それがルール 3.3 違反ということで、ルール 3.3 っていうのは明らかに既存の町を塞ぐ目的で作られた、もしくは明らかに既存の町を妨害する目的で作られた町というものは削除されるというルールなんですよ。バジルさん曰く、この辺ならどこでもできるはず、ここを選んだのは明らかに妨害のため、ゆえに削除申請が可能、ルール 3.3 条はということなんで、まあ、鬼山の堀滝さんがね運営に問い合わせればこのネオ鬼山消せるみたいです。まあ、ただちょっと思ったんですけど、この伸ばし方やばいんじゃないかなっていう風なところはありますよね。アース MC って街を囲うように領土を広げちゃいけないんですよ。なのでちょっとね今これで囲ってしまったらそれはそれで問題になっちゃうんで、このまま現状維持で消しちゃうのがいいのかもしれません。そこはね鬼山幕府がどう動くかそれによると思います。ということで今回は鬼山の近くにアンチ鬼山が飛んできたよ、偽鬼山ができたよというお話について皆さんに紹介しました。この動画がねいいなと思った方はチャンネル登録高評価してくれると嬉しいです。それじゃあ次の動画で会いましょう。バイバーイ。